部品来た。なんかドカティの部品はなんか注文するとイタリアから直送で、結局どれぐらいかかったんやろ。なんか早くて1週間って言われてたけど、結局1週間ともうちょっとかかったんかな。9日ぐらいかかったんかなっていうので、これなんか注文入れたらイタリアにオーダーが行って、それから送られてきますね。こういうで頼んだのが、頼んでたのが、これです。これ、ハンドルバーホースっていうんかな。まあ一般的に多分売ってるやつで代用全然できると思うんやけど、まあ一点だけここに、ここに切り欠きがあって、で、これが、ハンドルの、ハンドルバーポストっていうんかな。ハンドルバーって、部品名ではハンドルバーって言うんやけど、そこに、のネジと合うようになっていて、まあ純正じゃないわ、社外のハンドルバーとか買ってきたら、まあこの加工は必要になるな、と思いますね。まああとはなんか、メーター用の穴開いてたりとか、まあこれは位置出しが、してあります。位置出し用のポンチが売ってありますね。これで9000円ぐらいします。で、これが、古いハンドルバーで、一見結構、わかるかな。そこが溝で、これ両方とも左上やねんけど、わかるかな。ここがちょっと曲がってる。まあ、折れ目ついてるわ、ここに。曲がってて、まあ、比べてみると、どう比べたらいいんや。こうか。こんな感じかな。比べてみると、ちょっとこうやって隙間ができてるみたいな。で、もう一つが、ハンドルバーエンド。これ結構安くて、まあ、値段的には1900円。で、今乗ってる、まあ別で CBR の 1000WR 乗ってるんやけど、その乗ってる CBR のホンダ純正バーエンドは1個3000円するから、それでいくと結構安いなと思って、買いました。で、バーエンドは、まあこんな感じで、ちょっと傷ついちゃってるんだけど、まあ交換どうしようかなって思って一応部品は頼んだものの、なんていうのかな。まあ、もしかしたらまだ使えそうやし、ちょっと磨いて塗って、とりあえず再利用しようかなっていうのをちょっと考えてます。どうせまたこけたら、ハンドルどうせ打つし、みたいな。ちょっともったいないし、みたいな。なんで一緒に頼んだかっていうと、まあ、イタリアからの直送になっちゃうから、500円送料かかるって言われて、なんで、一緒に注文するんだったら一緒に頼んどいた方がいいよって言われたから、買いました。なので、取り付けていこうかなって思います。
うやって食らっていきました。ポンチわかるかな。ここにちょっと見えづらいけど、ここにポンチが売ってあって、まあそこめがけてここの線が合うように持っていってあげたら、しっかりと、元通りになります。よし。いろんな人も解説出してるんですけど、うわ、やばい、逆です。まあしっかりと脱脂してあげてですね、しっかりと脱脂をします。で、脱脂をしたらどんどん塗るんですけど、これ今この G17 なんか間違えてめっちゃでかいの買っちゃったんでなかなか減らないんですけど、G17 っていうのを使ってます。で自分はまあこう縦にスーって塗ってこんな感じで縦に塗って、まあ、ビニールでまあ簡単にこう鳴らしてあげるというか、まあこんな感じで簡単にちょっと鳴らしてあげます。グリップの中にパーツクリーナーを引いてあげて、で失敗するとだるいんだよな。まあ向きとか回しながらグッとで向きとかね、調整して、そうですね、そうではみ出てないか垂れてないかチェックして、で乾くのにまあ24時間ぐらいかかっちゃうんで、これでポーズで最後交換した結果どうなるのかっていうと、で反対側壊れてない方は、まあ、これぐらいの隙間なんですね。これぐらいの隙間でまあ握った時にまあ手が詰まらないようになってます。で反対側もそうですね、指とか挟まないように